こんにちは、ソチンです。駄菓子屋コスモに来ています。今回ですね、こちらやりたかったんですよ。これお宝くじ10円。おなんだこれ。スクラッチカードのどこかに招き猫が出たら100円、お宝箱が出たら20円、だるまが出たら50円、小判が出たら10円。これやればもう無限に駄菓子が買えるんじゃないか説。これをね、20連20連やっちゃうよ。20枚だね。何、梅ミンツかなんか入ってるんですか。あ、梅ミンツなんですね。梅ミンツ、ベビーストアだったら一気に食えたんだけど、梅ミンツ20個食ったらやばいでしょ。やばいっすね。芳香剤みたいな口の中がね。でも梅ミンツ好きだからね。よし、4 5 6 7 8 9 10。 OK、 これでね、200円分のハンズ。ありがとうございます。じゃあこれ、はい、200円、ありがとうございます。よし、じゃあお座りそこです。よっしゃー、それではやっていくぞ。まずね、ヤッターメンから攻めていこう。ヤッターメン10連。これでね、まだね、人生で100円一度も当てたことない。さあ、10円。これ消費税なしですから。ペロ、ペロリンチョ。ハズレ。すごい、ペロって開くようになった？いや、前々からペロって開くよ。あ、でも破けたりしてか。物によるんじゃない？ペロリンチョ。ハズレ。ペロリンチョ。ヤッターメンのね、勝率はかなり低いんだよ。僕が小さな頃から結構ね、ヤッターメンは出ない。ペロリンチョ、ハズレ。みんなどう？これヤッターメンにさ、この100円って出たことある？50円とか30円ぐらいだったらあるんだけど、きちーねー。前回開けた時もなかったな。だけポーン、あいこでしょー、あいこでしょー。じゃんけんぽん。つこどう？全部ダメだったね。やっぱね、やった目はきついよ。行こう、行こう、ぽんにょん。本番ですよ、本番。飲み物欲しいね。あ、あっち行こう。困った時にこれだから。で、またね、ちょっとアクエリエ、ポカリだ、ポカリ。9番。チョイス。あー、うまい。よし、青いやつ。カキン、青いやつ。よし、行くぞ、折り返し。まあ、やったーめんね、意外としょっぱかった。こんなにしょっぱかったっけ。まあ、こんなに大量に一気に食ったことないからね。いきますよ。あ、これ抜きにくいやつ。これズボってやるタイプか。こうズボって、ズボって。だってこれ10円だよ。10円でさ、お菓子とスクラッチってすごいでしょ。はい、これ梅ミンツいただきたいと思います。梅じゃないの、ソーダね。ソーダミンツで、見てこれ、こちら、じゃん、10円つくなー。すげえ、これ入ってんだ、ね、10円だよこれで。ちょっとね、スクラッチを取り出していきたいと思います。よし、やっていくぞ。
これが10円のスクラッチでございます。はい、もう一回詳細を改めてみると、招き猫が出たら100円、だるま50、宝箱を20、小判が10円です。さあ、10円の駄菓子のスクラッチはすごいよ。お菓子プラススクラッチだから。はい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 、はいはいはい、足跡と長靴とリンゴ当たり。そうだ、全然違うじゃん、全然違う。これ爪で削るんですね。うん、これ本当10円でしかできないやつがあるから。あー、確かに。シェーってやってる、シェーって。これ1枚当てたくない？どんな風に当たるんだろう、これ。1個でも来たらいいのかな。1個でも出たらいいっぽいな。でもこれ外れのさ、絵柄が何とも言えないよね。なんかダークな感じ、足の裏と傘、骸骨。新しい蛇が出てきた。美味しそう。なぎ、リンゴ。なんか当てたい。あ、これ当たり？なんか大根の顔。いやー、きついね。無限にこれ食えないわ。無限に当たらない説あるわ。無限に外れる説あるな。お、長靴。ちょっと、トゥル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 てってけてけてけてってけてけてけてってけてけてけてってってけてけてけてってけ。とりあえずね、私はね、満足です。なんでかって、1個当たったから。当たりましたね。当たったよ。じゃあこれあげる。交換してきて何か。10円で。10円しかないけど。10円これ使えねえ。使えると思う。ええ、そうなの。うん、多分。ちょっと聞いてみて。3つ揃ったら使えるんじゃないの。あ、違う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 。そうなの。うん、ちょっと言ってみて。やった、うん、やった、やった。はい、というわけでいかがだったでしょうか。無限に買える説やったんですけど、200円で10円でしたね。またね、次回リベンジしたいと思います。ぜひこの動画楽しんでくれた方はグッドボタン、そしてチャンネル登録お願いします。また次の動画でしましょう。バイバイ。